はい、皆さんこんにちは、坂木敦でございます。ですね、最近愉快なお隣さんのですね、話題がですね、少なくなってきました。いやー、結構面白いんですけどね、最近だからね、アホなことを連中しなくなったんですよ。やっぱりね、政権がね、ユン・ソンニョルさんというね、非常に現実主義なですね、現実主義的に物事をですね、判断する方がですね、大統領になったんで、ムン・ジェインの時に比べたらですね、国としてですね、なんかまともになって面白くないですよね。この前、ユン・ソンニョルさんが焦りまくってですね、日本海に石油が出んねんとかって言ってましたけど、あれはね、面白かったなと思うんですけど、まあでも、地味な話でしょ。で、日本人じゃ関係ないでしょ。多分出ないですけどね。出ないと私は思ってるんですけど、アホなことが少ないなと思うんですけど、最近裁判もね、あれですね、判決が出ないですね。で、産経新聞にですね、これは今日のさっきですね、18時21分と言いますから、まだ30分経っていない。慰安婦問題最終結論、韓国の朱易朱博士、虚偽を広げた人に責任を取ってもらいたいというタイトルの記事があって、まあ、ちょっと読みましょう。反日種族主義慰安婦問題最終結論、文藝春秋を出版したですね、韓国のチュ・イクチョン博士、経済学が15日東京都内で講演し、慰安婦をめぐる強制連行や性奴隷といった言説は捏造だとした上で、日韓の研究者や活動家らを念頭に、約30年の一世代の間にいろいろな詐欺の話を広げた人たちは責任を取ってもらいたいと語ったと。まあ以下続くんですけど、これやっぱしね、時代が変わったなと思うのは、お隣さんでね、こういうことを言うてるですね、こう学者さん、この人経済学ですけども、また生きてるんですよ。生きてちゃんとですね、学者やってるんですよね。どこの大学にお勤めなんかは知りませんけどもですね、で日本に来て講演ができるんですね。これ20、30年前であればですね、多分生きてはいけたでしょうけども、人前に出られなかったんじゃないかなという気がするんですよね。まあだからお隣も多少は変わってきたかなという気はします。ただね、これでもってですね、お隣も変わっていくからですね、将来ですね、両国の関係がですね明るくなるかって言ってもありえないですよ。 100% ありえないと思います。少なくとも100年はないと思いますね。ずっと今のようないびつな関係、向こうがやいのやいのやいのって、がうるさいこといっぱい言うてですね、日本が知らん顔してる、ああしょうもないみたいな感じでですね、でどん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 お互いが嫌いになるという関係が続くと思います。もちろんですね、その文化交流とか続いていてですね、お隣にはですね、世界に知れ渡る韓流というのがありますからですね、まあ韓流の映画とか好きな人はですね、まあ私も多少見ますけど、こんなこと言いながら見てんねん、ほんまに。時々ね。で、あるいはですね、ブラックピンクとか BTS とかって好きな人はそれは好きでやっていたらいいと思うんですけど、政治的にですね、その両国がですね、こう、どう言いますかね、親密な関係になるとありえないですね。なんでそう断言できるかというと、感覚が違いすぎるんです。まずですね、日本という国とですね、お隣と国として付き合う上でですね、何が一番違うかというと、約束を守るか守らないかというところなんですね。向こうは守る気があんまりないんですよね。不都合な約束は守る気ないんで、条約さえ守らない国ですから、そういう相手なんですね。だからですね、どこまで行ってもですね、どこかでいつもですね、定期的にというか、非定期的にというか、いつでも彼らは私たちの約束を破るんですよ。日本からすると信用できない連中ということになりますね。で、これがですね、例えば10年後のですね、お隣さんは約束を守る民族に変わっているなんて、絶対言えないでしょ。100年後でもね、言えません。親から子へと受け継がれるんですよ、そういうことは。ですね。まあ、約束条約を守らないということですね。あとはですね、この原理原則というのがあるんですね。その約束や条約を交わさなくてもですね、
なんと言いますかね、世界には文明国としての原理原則があるわけですね。例えば簡単な話ですね、内政干渉しないというような原則がありますね。日本人がですね、戦争で亡くなったですね、方々を悼んでですね、靖国神社というものがあって、そこにですね、まあ国民がお参りするわけですけどもですね、政治家が参るとギャギャギャ言うわけでしょ。あれ完全な内政干渉なんですよ。まあ中国もうるさいこと言いますけど、どういうふうにね、先祖の祭りをするかの、完全にこっちのプライバシーでしょ。で、人のプライバシーに口挟むことに関して、彼らはそれがいけないこととは思っていないんですよ。この感覚というのはね、10年先になくなるかって、なくならへん。ずっと続く、100年でも続くわけです。ほんで、彼らはですね、もう一つはですね、事実を尊重しない、ね、ファクトを尊重しないんですね。ファクトよりエモなんですよ。だから歴史をねじ曲げて平気なんですね。昨日かなことでもうあの話しましたけど、今お隣さんの好きな英雄歴史的人物の一番はイ・スンシンという人なんですけど、この人はですね、豊臣秀吉が始めた文禄慶長の役でですね、日本軍を撃退した英雄とされてるんですけど、いやまあ撃退したシーンもあったんですけど、大まかにはですね、大まかには大負けして最後はですね、協定破りの襲撃をしてですね、返り討ちになって死んだというですね、どっちかというとかっちょ悪い人なんですよ。でしかもですね、かっちょ悪い中でも向こうの将軍さんの中ではマシな人なんですけども、彼らはですね、時の理長は一回このイ・スンシンをですね、冤罪に陥れてですね、牢屋に閉じ込めるんですよ。でその後ですね、一兵卒として使おうとするんですけど、でも他の将軍がみんなボケなんでですね、また将軍に帰りたいで頑張るんですけどもですね、そういうですね、ちょっとマシな将軍を使い切れなかった李朝というものもですね、全然反省していない。だから彼らはですね、自分たちがあるべきという歴史が歴史であってですね、事実関係ないわけですね。もう全て一時が全てで、彼らが言うてる歴史というのはね、かなりオリジナルなんですよ。ほとんどオリジナルであって、そういう連中とですね、こう話を合わそうと思っても無理でしょ。無理なんで、これがだから10年後のですね、お隣さんは、いや変わってる、あいつらファクトを大事にとって、ならへん、絶対ならへん、そんな風には絶対なりませんから、ね、100年後も無理と。つまりこれだけのね、大きな差があるわけですからですね、お隣さんとまともな大人の関係を作るっていうのは無理です。100年経っても多分無理だと思います。なんて言いますかね、これ世界的に見ても非常に得意なんですよ、彼らのそういった習性っていうのは。で、日本人は約束も守りますし、条約も尊重します。当たり前ですけどね、事実も尊重します。エモよりもですね、事実という国ですね。なんでですね、その内政干渉なんかしません。もうね、そういうところはですね、日本人は世界のですね、国際的な常識をわきまえた人間たちだと世界的には見られてるんですね。でもお隣さんはですね、そうではない部分があまりにも大きいわけでしてですね、やっぱり浮いてるわけですよ。だからですね、まあ、いろんな人がね、その友好はしなあかん、お隣やしとか言ってますけど、まあそれはね、お隣であることには違いないしですね、お付き合いを全く断つというわけにはいかないんでですね、お付き合いは続けざるを得ないんですけども、やっぱしね、でそういう連中だということをわきまえながら付き合うべきなんですよ。だから別にその深く親密になろうなんてもう一切考えない方がいいんですよ。もう限定的にですね、もう必要最低限でもいいと思います。まあお隣なんでね、来るなとも言えないしですね、お前ら嫌いとも言うてられませんからね、ご近所付き合いって絶対しなあかんわけだって。でこれ絶対お互いどっちも引っ越ししませんからね、未来永劫ですね、人類の歴史が続いてる限りですね、多分引っ越しはしないと思うんですよ。それは1万年先は知りませんけどね、1万年先に人類がまだですね、生存してるかどうかも分かりませんからね。はい、ということでですね、まあいろいろこうやってらっしゃるようで、こういう方も出てきたわけですけどもですね、お隣さんとのこの関係性という部分については絶望的というふうに考えるべきだと私は常に思っていますというお話でございました。一応この産経新聞のアドレスを貼っておきますね。はい、皆さんどうもありがとうございました。